それでは今日は膝の障害に対するアプローチを行っていきます。まず膝のお皿、周辺の痛みですねに効きます。で、お皿が左や右にずれてる人って結構いるので、下とか上とかで、このところの中心、上に行き過ぎとる人は気持ち下に戻してあげて、左に行きす外に行き過ぎとる人は内側に戻してあげながら、ぐーっとこのタオルを膝で押してあげて、お皿はこの位置をキープしたままで押してあげることで、膝関節の障害っていうのはなくなりやすくなります。